ショータイムゴルフスタート。タイがゾーンに入ってます。個体が145いくつかわかんねえわ。9でいくわ。うん、もうクソギで行ってくれ。いいね、雰囲気出てるね。これは期待しちゃうな。ちょっと今日フックが強いね。ちょっと力んじゃってんじゃない。早い。うん、まあ俺が言うことでもないけど。うん、トップ小さいくなったからその分振らなきゃって思っちゃうんだね。そう、ピッチング。はい、はあ、なんかでかくね。どこだ。風ちょっとフォローだもんね。フォローってんのか。カンのバーディーパット。長えなお前。20メートルぐらい。もううまっ。ナイスタッチじゃない。うん、オッケー。うわ、これはタイガーロブが必要だね。タイロブだよ、タイロブ。これちょっとタイロブになっちゃうよね。これね、画面越し伝わるかどうか分かんないけど結構難しいライ。もしかしたら俺のボールがストッパーになるかもしれない。ダフルイメージしかない。あ、でもうまいよ。これはうまい。カモン。惜しい。超惜しい。いやうまいよね今。これはお互いオッケーってことで。オッケーだね。いいね、いい勝負だね。なんかやっと勝負になってきたね。やっとだね。ナイスパ。やっといい勝負になってきた。うん、やっと体がほぐれてきたんだ。うん、やっと、うん。今日でも俺ちょっと調子が良すぎてシャフトがついてこないんだよね。結果的になんか球が右に吹ける。なるほどね。だから俺のフェースが開いてるっていうよりも、うん、俺の体の動きにヘッド、シャフト、うん、グリップ全てがついてこれてないんで、結果的に右。さすがのタイガーでもここはねユーティリティになっちゃうよね。タイガーだったらこれクラブ折ってんな。大丈夫。大丈夫っちゃ大丈夫だけどあんま良くねえな。バンカーからあった。俺前4回やるわ。うん、了解。体調いいね今日。え、体調いいね。体調いいからさ、ちょっと軽く振らないとクラブがついてるから、ね、だから吹けんじゃん。こっから気楽に軽く行くよ。ああ、
どこ？グリーンの下に。117。最近のゴルフ場はね、どんどんハイテク化してきてるんですよ。プレイファストだね。プレイファストだね。音は非常にいいんだけどね。弱い。うん。いや、なんかさ、上げてんだよ。うん。俺が打てばフォローになるかもしんないけどさ。なるほどね。うん。俺が立てばそこにフォローが吹くんだよ。こうやってね、ちゃんとマナーを守って目土をしましょう。皆さん、エコロジーに貢献を。今思ったこと言っていい？うん。刻むと本当楽だな、これな。楽？うん。ドライバーばっか振り回してるさ、ポンポコ消えてくんだよ、ボールが。うん、今気づいたの？いや、生まれて初めて気づいたかもしれない。膝のも柵のうちだね。タイガーなら入れる。タイガーならこんぐらい入るよ。うん、ピンなんて抜くまでもあり。バーディーパット。弱いんだよね。これ入れなきゃダメなんだよね、これ。そう。どうだ？どうだ？バックスピン！スピン！スピン！あー、やっぱ溝規制になってからちょっと厳しいね。パターが特にね、戻んなくなっちゃったんだよね。こんなオーバーしてるよ。こんなオーバーしてるよ、これ。もう一回だよ、これ。普段うまいのに。普段うまいのにね。あれじゃない？ボールが調子悪いんだよ。これボールだわ。最低だよ。何？ズボン破けてる。嘘。じゃあ調子のいいボールってのを見せてやる。ミンゴルじゃないんだから、あっち打つなよ。調子のいいボールっていうのは本当言うの？ふざけんじゃねえ。スリーダウン、スリーアップ。ボギーでアップってのもな。なんか対戦相手悪かったね。ごめんね、俺のボールが調子悪いみたい今日。悪い、俺ちょっと今日さ、クラブが自分についてくれてね。509ぐらい。で、出ました。これはいいね。いやもうさ、体が調子良すぎて軽く振ることに徹した。合わせられるの、うん、いや今日さ、ちょっと俺も軽く振るわ。うん、その方がいいや。だってさ、俺ら一ホールで2つとか3つなくしてんだぜ、ボール。だいぶ上げてんね。ちょっと左だね。バンカー手前だね。ギリギリ止まった。左 OB でしょ。左 OB、 右も OB。 八方塞がりとはこのことだよ。550のパー5、もう300ヤード残ってる。低い球打ったね。やばいな、今日ダメだよ。今日ダメ、今日ダメだ今日。戦いになってないもん。
228ぐらい。3万や。これ大丈夫でしょ。これ辺普通では当たりえないようなところになってた。40ヤードぐらい。まあまあ入れれば、入れればパーだよ。負けでしょ。俺があれ外すとでも思ってる。うん、舐められたもんだな。入った、入ったっしょ。うん、普通に外れた。普通に外れてるよ。バーディーパット。一応取っとくか、うん、そんな切れる。超強い。尾崎翔太調子悪いね。俺が調子いいんだよ。あー、打つボールが調子悪いのね。そうそうそう。なんか誰か似たようなこと言ってたな。誰だっけな。誰だっけ。うん、まあ誰でもいいや。どう？